こんにちはゆっくりレ夢ムです。こんにちはだぜゆっくりマリサだぜ。今日は、お城ジオラマ復元堂の流しの城だよ。じゃあ、早速行ってみるんだぜ。外箱から内箱まで紹介していくね。このイラストからすでに燃えるんだが、お城ジオラマ復元堂では最初の製品となるよ。最初といっても大変高いクオリティの製品なんだぜ。おお、出たこの地形がたまらないのよね。たまらないです。ウプ主はこの製品の制作者に会ったんだって？はい、イベントに参加した時少しだけご挨拶できました。大変光栄なことでした。確かお城マイスターの二宮博さんだよな。はい、とても気さくな方でした。それは良かったわね。冒頭からすまないんだぜ。話を戻すぞ。これは、地形ベースとなる部分だけど、あらかじめ塗装されているから、製作も比較的簡単にできるのが特徴だよ。これらの地形は単に地図から起こしたのではなく、徹底的な現地調査のもと起こされているんだぜ。もちろん古地図や伝承なんかも取り入れられているみたいよ。また、建物については戦国期の城だから当時の建物の痕跡は見つからないぜ。当時の建物はお屋敷でも掘ったてなので、礎石がなかったみたいだよ。なので、このモデルではいわば自由に建物を設置することで、唯一無二のお城を作ることができるんだぜ。もちろん設置ガイドもあるし、自分なりにアレンジするときは、お城理論にのっとって設置したいものだね。お城理論か。なるほどな。さて、作業は手始めに土塁から塗装したよ。まずは、ウェザリングペーストで糊面を表現したんだな。そこに、マホガニーで色をところどころにつけてみたよ。ペーストも縦と塗ることで自然な感じになるのぜ。今度は地表面にリアルサンドをばらまいたよ。二宮さんのとは大違いだな。どうして、あんなに綺麗にできるのかね？プロと比較してもしようがないよな。まあ、このデコボコ加減がいい感じ。ということにしておこう。建物配置したら、見違えることを祈るぜ。だけど、このベースよく見ると本当に細かいところまで再現されているね。お次は緑化だな。ここはなるべくいろんな緑色を使うようにしたいと思うよ。緑化パウダーはたくさん余っているのがあるからな。接着は水溶きボンドを利用しているよ。もうちょっと緑を足した方がいいんだぜ。ということで、山肌にはこれまた余っていたジオラマスポンジを足してっと。ここも色々な緑を使うんだぜ。いよいよ作事に入るよ。これら建物部品のスケールは1500なんだぜ。かなり小さいけど、それでも細かな造形がされているからリアル感損なわないんだぜ。ちっさ。でも間口とか玄関とかちゃんとあるね。屋根、壁を塗装したら配置だね。意外と部品のバリエーションは多いんだぜ。屋敷1、屋敷2、巻小屋、高櫓1、2階櫓1、櫓門1、櫓門2、役位門1、棟門1、居住小屋1、陣小屋1、倉庫1、上げ須戸1、上げ須戸2、そして柵1と塀1だ。1とかには何なの？櫓は櫓でもバリエーション違いだ。今後もバリエーション増えるかもなんだぜ。なるほどね。さあ、建物はほぼ配置できたよ。あとは塀と柵だね。塀と柵は長いものから寸法合わせて切り取るよ。柔らかい素材だからカットしやすいぜ。最後は水表現だね。幸いにも水底は塗装されているから、下等のウォーターシステムを流し込めば良さそうだな。その前に岩を一つ一つ置いていくよ。ほう、ここはうまくいったな。実際とは違っても雰囲気出たと思うよ。水表現だが、さざ波しか持っていないんだぜ。まあ、熱くやらなければいけるんじゃない？ということで、一晩経ちました。波をつけて、アクリルガッシュ白で塗装したんだが、もうちょっと川の写真などをイメージしないといけなかったね。まあ、この角度なら見れなくもないな。完成だよ。なあ、レ夢ム、流しの城といえば？流しの、設楽原の合戦だね。ああ、
落城間近の長篠城を救った一人のヒーローのことは知っているか？もちろんだよ。鳥居強右衛門でしょ？さすがに知っていたか。この人語らずして、長篠城は語れないので、今一度紹介させてくれ。時は天正3年1575年、信玄なき武田家は事態に紛糾していた。奥平貞義、貞明親子が徳川方に寝返った。元より亡き父の悲願の達成を伺っていた勝頼は、絶好の名目を得ることとなった。織田、徳川に主力決戦を挑むべく、前年より攻略した三河足家城の主力部隊と、東東三二俣城の別動隊との2方面から徳川領に侵攻を開始する。家康に直接対決を挑むべく、吉田城下に攻め込んだ。しかし、押しに押し込まれていた家康は挑発には乗らなかった。そこで、別動隊と合流し、北上、長篠城を包囲した。長篠城には奥平貞政、松平景忠大家、手勢500が籠城していた。一方、城を包囲する武田勢は1万5000。まさにアリの這い出る隙もないよ。飛びが須山砦に布陣していた武田勢が、裏側の戸賀天を渡り、柳生車を攻撃。翌日には本丸の西方にも攻撃を仕掛け、ついで、福部車が落ち、兵糧庫を奪った。長篠城兵の奮戦虚しく5月14日には本丸と柳生車と帯車を残すのみとなった。兵糧庫を奪われた長篠城は落城必至と思われたよ。しかし、勝頼の狙いは他にあったと言われている。勝頼はここに家康をおびき出すつもりで、長篠城を生殺しのようにじっくり攻めたんだ。万事休すの奥平貞政は一族の奥平勝義を救援の使者に指名した。だが、勝義に誇示されてしまうよ。そこで名乗り出たのが、守備兵の一人、鳥居強右衛門だ。決死の覚悟で脱出に成功し、のろしで合図を送った。残された城兵らは強右衛門に全てを託す思いだった。65キロ先の岡崎城になんとかたどり着いた強右衛門はあっと驚いた。なんと岡崎城には織田徳川の連合軍3万8000が今まさに出陣しようとしていた。長篠城の窮状を知らせた強右衛門は、家康から休んで後詰めで参陣するように言い渡された。だが、強右衛門はこれを誇示し、一刻も早く長篠城へ戻って、この連合軍の参陣を知らせることにしたんだ。また65キロ来た道を強右衛門は戻るんだ。長篠城まであと一息。だが、奮闘虚しく武田勢に強右衛門は見つかってしまうんだ。詳細を知った勝頼は一計を案じ、城兵に向かって援軍は来ない、開城するようにと説得すれば、一名は助け家臣にすると伝えた。強右衛門はその申し出を受けるんだ。5月17日の朝、豊川の下藩から、強右衛門は城兵に向かって叫ぶんだ。皆の衆徳川様の援軍は、あと数日のうちに参陣されるでござる。これに城兵たちは一気呵成に沸き立ちました。うおー。だが、これに激怒した勝頼は強右衛門を捕らえ、その場で貼り付けにし、殺されてしまう。強右衛門。長篠城兵は強右衛門の決死の報告で、援軍まで持ちこたえ、後の設楽ヶ原の合戦と繋がっていく。強右衛門には子がいて、後代々強右衛門を名乗るんだよ。代々の強右衛門は奥平家の家臣として厚遇されたんだ。今日もお城築城動画をご覧いただき誠にありがとうございます。誠にありがとうございますなんだぜ。この動画が良ければ、いいね、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いいたします。じゃあ、